全世界のディズニー好きの皆さん、こんにちは、レイコフです。昨年始まったインディ・ジョーンズ・アドベンチャーの再現プロジェクト、現在だいぶ完璧なものに近づいてまいりました。前回の動画での紹介映像はもう古いかなぁ、と思い、今回は最新版の状態でライド映像をお送りします。これは、マイクラを持っていない方へ、そして、配信データを入れるのがめんどくせぇ、って方に向けた動画です。マイクラを持っている方は、ぜひワールドデータをダウンロードして実際に遊んでみてくださいませ。それじゃあ、早速本編に参りましょう。シングルライダー、レイコフさん、一命いってきまーす。アミーガス、パクの魔球ツアー出発だよ。荷物は閉まった。ホンテンベルトもしっかりね。それでは、ワケサの泉が見つかるよう祈ってますよ。お待ちください。警察が怒らせると何が起きるかわからないよ。
いかがだったでしょうか？前回よりはだいぶ本格的になったのがわかりましたか？それでは、これからささっと回想部分の説明をしていきます。新しくなった部分以外の説明は、前回の動画をご参照ください。まずは、この水たまりゾーンです。この場所は、スタンパイ通路の大広間で骸骨が散らばっているとこをイメージしました。なんか無理やりな感じがしますが、この範囲内だと精一杯です。はい。あ、相変わらずのドクロもどき。これ、わかる人はわかると思いますが、通路後半の壁にある、あの不気味な顔たちです。頑張って見せたつもりですが、どうでしょうか？やっぱ、怖いね。続いて、ライド通路に参りましょう。アミーゴス、箱の魔球ツアー出発だよ。荷物はしまった。ホンテンベルトもしっかりね。キャストさんが加わり、彼から指示ももらうことができます。どんな細かい点にも、レイコフはこだわってしまうのです。それでは、ワゲサの泉が見つかるよう、祈ってますよ！ビビらないでください。パコさんも必死に活躍場所を増やしたかったんです。これ言われた方が、よりワクワクしますでしょ？おっと、ここは説明しない方がいいですね。はい、ここ。インディー博士ですね。だいぶご本人さんのコスチュームに似てきました。村人なのに、なんかかっこよく見えるのは私だけでしょうか。おそらく、あのどでかい花を取ったからですかね。いい顔してるぜ、博士。不届き者を、言って、あっちっち、ってなることが以前はあったと思います。ここで、火の玉が絶対に被弾しないように、見えないガラスで壁を作りました。リソースパックを外すとこんな感じです。これはもう、デフォルトテクスチャではまともに楽しめるもんじゃないですね。あはは、はは。だから、見えないからこそ、このガラスは破壊しないように注意してください。破壊すると、後に自分が痛い目に遭います。えへぇ。あ、あとこの矢を吹く顔ですが、ここも思いっきり本格的にしました。一瞬で通り過ぎてしまうとこですが、やっぱ完璧を目指したかったもんですからね。つい、いじっちゃいました。最後に、ここのレール、ランダムでどちらかの通路にゴールするように変更しました。やっと左通路くんの出番が来たようです。よかったよかった。ゴール地点におまけ要素が存在します。ここから先は、マイクラを持っている方はぜひダウンロードしてご覧になってみてください。以上で、紹介を終わりたいと思います。また何か改良したい部分が見つかったら、順次更新していきますので、これからも応援よろしくです。それでは、バイナラー。